トリグラウ山、またはトリグラフ山は、スロベニアのジュリアアルプス山脈に位置する、スロベニア最高峰の山である。標高は2864メートル。スロベニアの国家のシンボルであり、スロベニア唯一の国立公園である、トリグラウ国立公園の中心に位置している。1991年のスロベニアの独立以前は、旧ユーゴスラビアにおいても最高峰であった。 トリグラウさんはその歴史上、いくつかの異なる呼び名で呼称されてきた経緯を持つ。1567年の地図においては、オクラ山との表記が見られるほか、17世紀後半のカルニオラの地理学者、ヨハン・ワイッカード・フライヒーヤ・フォン・バルバサーは、この山を、クラマと命名している。ドイツの登山家であったアドルフ・グスターナーによれば、トリグラフの名が、初めて登場したのは1452年に、 作成すターングラウの表記が次に登場したのは、グスターナーによれば1573年の国境裁判所の判決文においてであったとされる。トリグラフの初期における表記には、1612年のターグラウ、1664年のターゲルー、1778年から1989年のターグルーなどいくつかのものがある。この名称は、この山が、 ゴレンスカ地方から眺めた時に三つの頂が見えることから、スロベニア語で三つの頭、すなわち三つの峰を意味するトライゴルブの子に由来している。その一方で、西スラブの神話に伝わる軍神、トリグラフとの関連性は薄いとされる。地元の方言では、標準的なスロベニア語の発音であるトリーグラウとは異なり、名称は トレンウーと発音される。歴史上初のトリグラウさんへの登頂は、1778年に、スロベニアの自然科学者であったジグムントゾイスの立案によって達成された。山の標高は1808年9月23日に、スロベニアのカトリック司祭であり、登山家でもあったバレンティンスタニッチによって初めて測定された。 トリグラウ山の名称は地図上においては1744年にジャニーズ・ディズマ、フラジャニュシックが出版したダカ田スカーニオリタブラ・コリグラフ化にてターゲルの表記で初めて登場した。現在のトリグラフの表記による掲載が行われた初めての地図はベータ・コスラーの編纂によって1848年から1852年にかけて作成され、1861年に ウィーンで出版されたスロベニア全域の地図であるコスラーズマップであった。第二次世界大戦中、トリグラウさんはドイツ国防軍と王立イタリア軍に対するスロベニアのレジスタンスたちの抵抗のシンボルとなった。スロベニアのパルチザンのメンバーは1942年から1944年までの間、メンバーの証としてトリグラウ帽というトリグラウさんの形を模した帽子を 身につけていた。アリアスの塔。詳細は、アリアスの塔を参照。トリグラウ山の山頂には、アリアスの塔と呼ばれる小さな塔があり、塔の名称はこの塔を設計、建築した司祭のヤコブ・アリアスの名にちなむ。この塔は、嵐などの際における、シェルター、及び三角測量の際に利用される、三角点としての役割も担っている。アリアスの塔は、トリグラウ山ともに、 スロベニアのランドマークかつ重要なシンボルとされており、1991年のスロベニアの独立宣言の際には、アリアスの塔には、スロベニアの国旗が掲げられた。アリアスは、塔の建設と同時に、山頂の約95メートル下の地点にシェルターを建設し、当時のスロベニアの詩人であり、登山家でもあった、バレンティン・スタニッチの名前を取って、それを、スタニッチ・シェルターと名付けた。 シェルターは約2.42.2に立方メートルほどの広さであり、座れば8人程度、立てば16人程度を収容できる広さとなっている。当初シェルターには木製のドア、金庫、テーブルと椅子などが備え付けられていたが、それらの設備は後にクリダニッツァロッチが建設されてからは、その重要性は低下した。2002年に撮影されたトリグラウ氷河の後、トリグラウ氷河は、 山の北東側に位置するカルスト地形のトリグラー高原の上に位置する氷河である。19世紀末頃には40ヘクタールほどの広さだったが、1946年までに15ヘクタールほどにまでに縮小し、1992年にはさらなる収縮により氷河は2つの部分に分裂した。2011年現在では、その広さはすでに1ヘクタールから3ヘクタール程度にまで、 減少している。1981年には、この山を取り巻く一帯が、国立公園に指定された。スロベニアの象徴であるトリグラウさんの3つの頂きは、スロベニアの国章や、国旗のほか国内発行の50銭という旅行家にもデザイン、されている。トリグラウの一帯は他にも、スロベニアの伝承に登場する、金の角を持つ、オスシャモアのズラトロクの地として知られている。 伝説の獣面トロックは、スロベニア最大のビール会社である、ラーシュコ社のビールのブランドロゴにもなっている。ロシアの作曲家、リムスキー・コルサコフには、過激、村田からの抜粋編曲として、トリグラウさんの人よという公共詩がある。ありがとうございます。